億万長者合宿をご覧の皆様こんにちは。そして吉谷さん、今日もね、中村トレーダーのことをねお話してくださってありがとうございます。実はね、中村さんとこの4月からまたね、速稼塾の中でプレミアムのそのパート3で FX を教えるコースっていうのをね、もうファイナルでやろうかと思うんですよ。最終回です、これは。もう FX 今回興味ない人はもう一生やらなくてもいいって形ですよね。で、もう渾身の力を込めて、私もね、かなり力がつきましたんで、やらせていただこうかなと思いますけども、もうこのね、速稼塾といえば FX みたいな感じになってきましたね。で、どんなに経済が縮小しようと、どんなに好景気だろうと、不景気だろうと、市場は動いていると。FX は利益を上げることができると。まあ私はね、実体経済と離れたところでお金がこうやってやり取りされているってところに、一抹のね、熟知たるものを感じるんですけども、それとは関係なく、世の中がどうなろうと自分だけは稼げるみたいな道がこんなところにあったのかと思ってね、考えてるわけなんですけども、まあそう言っても私も FX は最初は全然稼げなくって、吉田さんが言われたように完全デモトレードとまでいかなかったんですけども、10円ベットに戻りました。2017年の8月からは私10円ベットにしました。1000回やっても1万円しか損しないっていうね、そんな感じで思ってましたけどもね、実際はちょっと振れ幅があるんですけども、でもそれのおかげでね、冷静に市場を見ることができたのと、10円の上げ下げでも私はね、心が動揺するってことにそこに気づいたんですよ。100円買ったらやったー、でもマイナス50円だったらあっちゃーとかになるんですよ。本当に大きく心が揺れましたね。でも金銭的なダメージがないんで、ずっとやってこれました。やってるうちにだんだん慣れてきました。で、慣れてきたんでどんどんね、ロットを増やしていって、現在では基本的には1ロットをかけてます。だから1万円ってことですよね。だから当時から考えると1000倍の資金量になってるわけなんですよ。で、今回ね、5ロットとか6ロットまで上げてるわけなんですよ。すごいですよね。エントリーした瞬間にマイナス3万5000とか出るんですよ。手数料でね。で、証拠金の維持率っていうのも変えていかなくちゃならないんで、まあ、徐々に上げていったって形なんですけども、まあ、こういうことで言うとまた難しくなってくるんですけども、とにかくね、FX で1000万円稼ぐ。それは完全にできるんですよ。なぜなら、FX で日々1万円を失ってる人が1000人以上いるからなんですよ。だからそれがね、一極集中するんですよね。ゼロサムゲームですから。まあそういうことを考えると、FX にこれからね、取り組まない、いろいろあると思いますけども、結局は自分だったら、この領域なら勝てるってものを一個作んなくちゃいけないのかなと思いますし、それを作るためには、種類は違えど、下積みっていうのは絶対あるってことなんですよ。ね、板前になる時でも下積みがあるし、それからね、なんか事業を起こす時でも、まずは下積みをしていかなくては、誰かのカバン持ちから始めないと、いきなり始めたことがね、大きな利益を生むってことはないですから。やっぱりな、自己評価が高いんでしょうね、皆さんね。何かを始めれば結果が出ると思っちゃうんですよ。無意味なことって山ほどありますからね。で、そういうふうな意味では私はですね、ものすごくネガティブなこととか事故に支えられて、まあ、成長してきたところがあるのかなと思います。大きなダメージとか不安があるからこそ、それにかき立てられて行動するっていうところが私はあると思うんですよ。まあ、ですので、自己評価を高くするよりも低くした方が得だと思ってますし、実際心の底から私自己評価低いんですよね。だからこそやってこれたのかなと思います。私なんかが YouTube でいきなりね、チャンネル登録者数10万人とかいくわけないや。だから一人のチャンネル登録にすごくね、感謝するとか感動するってこともありますし、コメントの一つに一喜一憂するわけなんですよ。で、そしてコメント一つ一つに対してダイレクトメッセージを送ろうかなって発想にもなりましたしね。ワントゥーワン動画ってやつですけども、まあですけども、YouTube 始めて3ヶ月経ったんだけども全然収益化になんないよっていうふうに思う方っていうのは自己評価高いんですよ。3ヶ月ぐらいで自分は成功できるみたいな評価を下してるんですけども、私はね、3年かかると思ってるんですよ。いつも何かをやるときは3年と思ってます。アフィリエイトも3年と思ってましたし、転売も3年と思いましたし、今回みたいなね、 FX も3年だと思って、まんまと3年で、まあ、マスターしたというところに来てますよね。まあ、そして、中丸トレーダーに育ててもらった私が今度は中丸トレーダーとね、本当の意味でタッグを組んで、全くゼロから全く分かんない人に FX を手取り足取りやっていこうかなと思うのが、この春からのね、 FX 速稼塾プレミアムファイナルというものなんですけども、ここでね、吉田さんにちょっとね、この辺でちょっとね、一つのチャレンジを一緒にやってみようかなと思うんですけども、いかがですかね。それは何かっていうと、 FX の話とはちょっと違うんですけども、この億万長者合宿の Zoom 版を やってみませんか。私 Zoom をね、有料会員登録したんですよ。まあ、ですので、私のチャンネル使って、やらせてもらえばと思うんですけども、ズームって年間で2万円ぐらいするんですよね。まあ、それを取り戻したいってわけじゃないんですけども、せっかくズームの有料チャンネル私持ってますんで、もったいないんでね、ことあるごとにズームを使っていこうかと思うんですよ。そういうところでどうですかね。
億万長者合宿リメンバー、オンズームみたいな感じで、まあ、イリュージョン、ファイナルでもいいですけどね、ファイナルはもうやったけど、吉田さんと私でちょっと一定の時間を決めて、そこに希望者をね、誰も来ないかもしれませんけど集めてですね、一つの疑問とか質問とか現象に対してお互いの、感じ方をねアドバイスするみたいなのを1時間ほどでやったら面白いんじゃないかなと思いますよね。もちろんこれは有料のコースになってますんで無料で開放はできませんけどもね、まあ、そこに、吉田さんがねいくらかの課金をするということで、なんか面白くないですかねそれはね。はい、そんな感じでね、まあ、こんな時期だからこそ皆さん引きこもってる方が多いからこそ、ちょっとビジネスに対してどう考えていけばいいのかっていうのね、7分のその自己アフィリエイトの動画でも2万5000円とかで出るわけじゃないですか。なんでやっぱり2万5000円の価値はあると思うんですよ。私は自己アフィリエイト誰よりもやってますんで、その自己アフィリエイトをやるとやらないと、知ると知らないとで人生全く違 スタートラインに立つと思うんですよ。そういう意味を込めて、まだ自己アフィリエイト1からね、その億万長者合宿でお話しするのも全然構わないと思いますし、そのマインドの面やってもいいと思いますしね。おおよそ私と吉田さんが2人でやれば回答できないことはないと思うんですよ、この世の中に。世の中って言ったら言い過ぎですけども、そのネットビジネス界に限って言えばもう私たち2人にかなう人はいないと思いますね。どこを探してもいないです。あの詐欺みたいなことをやってる人には私たちはかないません。私たちは詐欺ができないんで、本当に正直に裏も表もやってますからね。あの言ってみれば N 国党の立花隆さんみたいなもんなんですよ。立花隆さんも裏も表も全部すぐ YouTube でやっちゃいますけども、私もそうなんですよ。あのこいつ怪しいよって言ったら YouTube ですぐやりますからね。だから私のところに怪しい案件が来ないっていうのもありますけども、まあそれでも怪しい案件来ますけどね。そんな形で一つ提案、あの億万長者合宿リメンバーの、バーチャル合宿をねやってみてはどうかなと思いますけど、いかがでしょうか。それでは本日は以上です。